新水湯酸から松のプロフェッショナル小林木材です。今日は工場の中をご案内します。弊社では、から松の皮を剥いて台車というところで構造材を板材用にまず四角くカットします。次に帯の子で板材にしていきます。こちらは18センチまでの小さい丸太を拡大にする機械です。こちらがフローリング壁板になる元の板です。拡大を取ったその周りで板材を取っていきます。板材を取った余りはみんなチップになって製紙工場さんに運んでいただきます。ぜひ信州産から松を使ってみてください。元気、やる気、信州の木。